こんにちは。チベットディストリクトでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はカナダのマッカーニー首相の総選挙の勝利を祝いました。ベンバツィン首席大臣は、米国で要人らと会談し、北米への1ヶ月間の訪問を開始しました。ベンバツィン首席大臣と中央チベット政権は、インドのジャムカシミル準州パハルガムで発生したテロの犠牲者を追悼しました。欧州議会の議長らはフンカルド実施の不審死に対する独立調査を要求しました。中央チベット政権指導部はフリドリヒ・ノーマン財団代表団と会談しました。欧州議会はパンチェナマ11世の即時釈放を求める決議を採択しました。ティネチュキ代表はチェコ政府関係者と会談しました。ナムギャルチュル代表は Voice for the Voiceless について演説し、チベット事務所ワシントン DC は各国を転校する18回ロールコールオブネーションズ見解式に参加しました。スリヤンキ代表はアイルランドを訪問し、チベット問題への関与を再強化しました。ダライラマ法王はカナダのマッカーニー首相に対し、同心の指導のもと行われた総選挙で政党が勝利したことを祝福する書簡を送られました。法は書簡の中でカナダの多文化的な社会と活発な民主主義に敬意を表し、チベット人への継続的な支援と協力に対してカナダ政府及び国民に感謝の意を述べられました。今週、ペンバツィン首席大臣はカピトルヒルとして知られるアメリカ合衆国の議会議事堂で一連の重要な会談を行いました。首席大臣は下院外交委員会の元委員長であるマイケル・マコール議員と会談し、その後、現委員長のブライアン・マスト議員とも意見を交わしました。また、長年にわたるチベット支援者であるナンシー・ペロシ名誉下院議長とも面会しました。さらに、ジャン・シャコースキン下院議員、ヤン・キム下院議員、ジャーキー・ローセン上院議員、全米民主主義基金のダモン・ウィルソン会長、中国共産党に関する特別委員会の議員らと個別に会談を行いました。首席大臣はまた、ラジオフリーアジア本部を訪問し、会長兼 CEO のベイファン氏、広報担当者のロヒット・マージャン氏、その他のスタッフと面会しました。今回の北米、カナダ及び日本訪問は約1ヶ月にわたる予定で、地政学的な変化やアメリカの対外援助政策の転換が注目される中で、重要な外交活動となっています。首席大臣はチベット問題が単なる人道支援の枠にとどまらず、特にインド太平洋地域における米国の戦略的利益と深く関わっていることを強調し、チベット支援はアメリカが掲げる価値観の体現でもあると訴えました。ペンバツィン首席大臣はインドのジャムカシミル準州パハルガムで発生したテロ抗議の犠牲者に哀悼の意を表し、公式 X を通じて追悼のメッセージを発信しました。この襲撃では26人が死亡し、17人が負傷しました。中央チベット政権は先週金曜日、犠牲者とその遺族への連帯を示す祈祷会を執り行い、インド国内のチベット人居住区でも同様の追悼式が行われました。欧州議会人権小委員会のムニル・サトリ委員長と対中国関係代表団のエンギン・エログル団長は著名なチベット仏教指導者フンカルド GC の不審死をめぐり EU 駐在の中国大使に連名で書簡を送付しました。同時にサトリ委員長は EU 駐在のベトナム大使にも個別の書簡を送り同様の懸念を表明しました。両委員長は中国及びベトナム当局に対し、ドジュ氏の思想と死のいきさつを解明するため、透明性、独立性、公平性を確保した調査を行うよう強く求めています。今週月曜日、FNF として知られるフリードリヒ・ノーマン財団南アジアの代表団が内閣事務局を訪問し、首席大臣代行のドマギャリ氏と面会し、統治やチベット問題に関する建設的な意見交換が行われました。代表団はチベット亡命議会にも訪れ、ドマツリンテカン副議長及び常任委員会の議員らと面会しました。今回の代表団には FNF 南アジア地域のカースティン・クレーン博士、NEOS 共同創設者でオーストラリア議会議員のファイト・デングラ氏、バーデン・ウルテンブルク州議会議員のアレナ・フィンク・トラウシェル氏らが名を連ねています。
先週金曜日、チベットのパンチンラマ11世現任中期ニマ氏の36歳の誕生日に合わせ、欧州議会の複数の議員らが、チベット事務所欧州の臨人権官代表及び EU 人権擁護担当官の天神奮闘氏とともに、中国政府に対しパンチンラマの即時釈放と所在情報の開示を強く求めました。また、欧州議会のチベット支援議員連盟は、ペンチンランマン問題について EU 外務安全保障政策行中代表に対し、書面質問も提出しています。知念中期代表率いるチベット代表団はチベットブリーフ2020の著者マイケル・ファン・オルト・ファン・プラグ博士及びジュネーブのチベット事務所のプンソクトビゲル国連人権擁護担当官とともにプラハでチェコ外務省及び主要な政策機関の高官らと一連の会談を行いました。代表団は国際機関ユニット長のバルボラ・カルドナ氏、国連人権アジェンダ調整官のハンナ・ブロツカ博士、戦略分析官のイヴァナ・ブロロギア氏と面会しました。続いて、ホラコースト問題、宗教間対話、信教の自由担当特使であるロベルト・レハク氏とも会談を行いました。また、元 STEM 首長で現在はフォーラム2000会議のメンバーであるチェコ上院議員のパーベル・フィシャー氏とも面会しました。別の会談ではチェコ共和国下院議長の外交政策顧問であるズデニック・ベチャニク氏とも面会しました。先週土曜日、チベット事務所ワシントン DC のナムギャチョル代表は、ワシントン DC のジファン書店でダレイラム法の新書ワイスフォード・ワイステスについて講演を行いました。ショルプ代表はダレイラム法14世がチベットの歴史の中で最も暗い時期において多くの世代のチベット人にとって希望と勇気の象徴となったことを説明しました。さらに法の4つの取り組みについて詳しく説明しました。チベット事務所のツーティムギャズ中国連絡担当官がワシントン DC に拠点を置く共産主義犠牲者記念財団が主催する各国を転校する第18回ロールコールオブネーションズ献花式に参加しました。このイベントは世界中で共産主義体制下で苦しんだ人々を追悼するためです。チベット事務所ロンドンの釣りヤンキ代表はアイルランドの首都ダブリンを訪問し、現連立与党の主要政党ファイナーフォール所属のマルコム・ブレアン下院議員と面会しました。今回の訪問はアイルランドにおけるチベット問題への関与を再活性化させることを目的としています。今回の会合はチベット問題に関して協力していくための長期的な接点を築き、新たな段階の関係構築を始める機会となりました。その後、ツリヤンキ代表は地元のカフェでチベット人コミュニティのメンバーと非公式に会談しました。また先週の日曜日にはミルトン・キングズで開催された第12回チベット国旗掲揚式にも出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。